立憲民主党、国民民主党と共闘へ参院選。立憲民主党と国民民主党が夏の参院選の滋賀選挙区にて、加田幸子前知事を立候補させることで合意したことが明らかになりました。こちら結局、彼らは名前が少し違うだけで、同じ民主党の残党でありますので、このように、 選挙では何でもありということで、国民をですね、嘲笑おうとしております。皆様、こういった立憲民主党や国民民主党、また自由党には、絶対に投票しないようにお願いいたします。以上になります。ご清聴いただき、ありがとうございました。